天茶屋4号踏切は脇田電停と臼杵一丁目電停の間にあります。脇田電停からの9号105号です。臼杵一丁目電停行きです。6135昭和37年12月製造です。鹿児島市電と並行して JR も走っています。菜の花号です。臼杵一丁目電停からの9号125です。脇田電停行きです。75035エイブル低床電車です。6145昭和37年12月製造です。
615号、昭和37年12月製造です。10125ユートラム低床電車です。賢者屋3号踏切は臼杵一丁目電停の中にあります。電停の裏は JR が走っています。10125ユートラム低床電車です。75015ソフトマックス低床電車です。1015加護電観光電車です。
015ソフトマックス定常電車です。101号箱根観光電車です。